ラゴー卿も我が手に。数は十分に揃った。頃合いだ。雫よ。もうすぐ俺たちの悲願を叶う時が来るぞ。シュー来たか、善よ。もう終わりだ、シュー。風化の里の仇、三の仇、撃たせてもらう。無駄だ。その衆は打ち攻み。お前はわしに勝てぬ。鏡を置いて去れ。三軍を守れたこの恨み、果たさずに折れるものか。同じようにお前も泣き者にしてくれる。わしが憎いか、善。わしの邪魔さえしなければ、サンも死ぬことはなかった。投げさえも力で、まったく愚かで無力。それが忍びよ。わしはだからこそ忍びを捨てた。長国の帝や将軍、天下を取ろうとする大名どもに代わり、わしが天魔となって天下を治める。鏡を渡せ。八枚の天魔鏡が揃えば、天魔がこの身に権限する。ふざけるな。俺と雫は天下の太平を望み忍びとなった。だが侍どもの使い捨ての駒である限り、戦を止めるどころか女一人の命すら救えぬ。誰かが侍ども以上の力を得ねば、この乱世は収まらんのだ。だから天魔教を見つけるために大名どもを焚き付け戦を起こしたか。そんなことのために三は衆、貴様は忍びだ。忍びを捨てたと言っておきながら、身に染み込んだ忍びのやり方で世を乱すことしかできぬ血を這う影だ。ならばその影が天魔となる様、その目に焼き付け果てるがいい。貴様の血肉を捧げ、わしは八億の天魔となる。影か。俺もお前も愛する女を失い変わった。互いに姿形が似た女がそばにいても、胸の隙間埋めようがない。本に合わせ鏡の影のようよな。お前が三に執着するように、俺は雫に、そして雫を殺した凪を許せなんだ。お前のざれ言など聞きたくもない。俺はどこで道を誤ったのであろうな。お前は俺のようには。終わった。何もかも。鏡、天魔の力か。
バカバカしい。サン、俺はお前に会いたい。サン。会いたかった。これからはずっと一緒だ。俺は力を手に入れた。お前をもう死なせたりはしない。里に帰ろう、サン。